どうも、宅の岩竹雄です。今日もよろしくお願いします。はい、木曜日恒例、ハイウォール選手権です。今回のハイウォール選手権、スコッチシングルモルト地区別対決ということで、12本選んでおります。先週まで結果こうなっております。おーい、どんな感じでしょうね。まあ、さすがにね、僕も細かい勝敗は覚えてないと言いつつ、まあ全勝ボトルだけはやっぱ記憶にあるんですけどね。まあさすがに全部勝ってるボトルが1本あるのは知ってます。あとはね、そんなに明確には覚えてないんですよ。ちょっと調子悪いなっていうボトルとかぐらいは覚えてますけどね。だからまあ毎回とにかくね、その時の勝敗状況とか気にせず、忖度抜きで、その日味わった味わいだけで、勝敗は決めていきたいと思ってます。ということで、今日の対決こちら、ベン・ネビス10年。いいボトルです。そして、ダルウィニー15年。データ全勝ボトル。さあ今日はね、ベン・ネビスがストップ・ザ・ダルウィニーを成し遂げられるかどうか、どうでしょうね。まあもう今日もね、もう全勝とかの僕は正直分かってます。でも忖度抜きで、もちろんね、勝敗的にはベン・ネビス勝った方が面白くなるんでしょうよ。もうそんなのは考えずに、今日味わった味わいだけで勝負を決めたいと思います。ではハイボール作ります。はい、ということでね、ハイボール選手権はいつもの説明ですが、まあこうやってね、300ミリ入るグラスで、ウイスキーは30ミリ入れるんですけどね。でグラスをね、あらかじめこうやって氷でね、こうやるとね、グラス結構キンキンに冷えるんですよ。だから冷蔵庫とか冷凍庫に入れてなくても大丈夫です。でこうやって冷やして、で水が溶けるんでね、氷が溶けて出た水が捨てます。そして氷が減ってるんで、減った分の氷を足して、冷えたグラスに氷満タンという状態を作ります。そこにウイスキーを30ミリ量って入れて、でウイスキーを冷やします。混ぜてね、全ての材料が冷えた段階で、キンキンに冷えた炭酸を注いで、ハイボールを2つ作って、僕はそれを飲み干してですね、今日はどっちが美味しかったという基準で勝敗を決めていくという遊びです。だから僕はもともとこっちが好きだからとかいう基準では決めません。今日感じた味わいだけで決めます。だから結構僕が好きなボトルがこれまでもよく負けてるんですよ。まあそういう選手権になります。はい、こうやって水捨てます。はい、はい、ということでハイボール2つできましたので対決でございます。ベン・ネビスから、あ、ちなみに両方ともアルコール度数は43度ですね。ベン・ネビスになります。あ、うまい、モルト感がうまい。あ、モルティ美味しいな。とね、優しいんですけどね、なんかほんとバランスのいい感じの
ハイボールですね。ちょっとあのモルト感とね、ちょっとバニラ感とかもあって、一口目はねちょっと甘みをやっぱ強く感じますね。奥にねいろいろありそうな感じですけど、ダルウィニー15年です。いただきます。ちょっと複雑かな味わいが。なんか単純にねモルティーとか甘いとかいうだけじゃなくて、なんかこう絡み合った味わいが今日はダルウィニーに感じますね。美味しい、ともに美味しいです。一口目の感じでは正直言います、ダルウィニーに少しアルコール感感じたんですよ。意外でした。でもね、まあほぼ大差ないということですね、今のところまだ。美味しい、両方美味しいです。ともにもうねまろやか、ベンネビス二口目、ほんのりスパイシーというよりも塩ソルティーの方ですかね。ブリニーではなくて、いや違うな、ブリニーかな、この塩感は。ちょっとなんかそっちの方を感じますね。海の塩、山水のね、ほんのり感じました、二口目。では、ダルウィニーです。ダルウィニーの方は、相変わらず、あ、これはちょっとね、少しアルコール感って言いましたけど、ボディがあるっていうことなのかな。ちょっとしっかりした味わいを感じますね、ダルウィニーの方が。やっぱボディ感はありますね。やっぱり熟成年数も進んでるし、やっぱりね、あの高知で15年じっくり熟成させるということで、まあ例えば、まあ、先日ね、僕も初めてあのウイスキートークであの M&H ミルク&ハニーのあの司会のやつで飲みましたけど、短い時間ですごく熟成させるのと、高知でじっくり熟成させるのと、どっちがどっちだっていう結論は出ないんでしょうけど、まあやっぱりウイスキーってやっぱ時間が作るものという側面もあるんでね。このダルウィニーの15年の熟成はやっぱり伊達じゃないなと。スコットランドの中でも割とこう標高が高い地点でね作られてるんで、気温が年間通して低いんですよね。まあ、そういう側面ありますよね。はい、ベンネビスです。氷がね溶けてきても、モルト感がしっかりあって、で氷がね溶けるに従ってだんだんそのスパイス塩っていうところがほんのりと顔を出してくるところが美味しい感じですね。ちょっと味変してくるっていう。ダルウィニーです。こっちは味変というよりもやっぱり少々氷が溶けても負けないボディ感というか、そういうところが、少しありますね。やっぱりね出来がいいですね、ともにね。うわ、まあダルウィニー全勝ボトルですけど、その辺はねもう全く気にせずに今日は勝敗を決めたいと思います。では最後の一口ですね、ベンネビス。うまい、最後までうまい、間違いないとこですね。ダルウィニーです。こっちもうまい、最後まで共に今日もねほぼマイナスがないという、
倉さん分かったかというものですけどね。では判定に移りたいと思います。はい、ではね、迷いに迷う判定でございます。でもね、決めました。今日の勝ちは、ベンちゃん、ベンネミス勝ちです。別に勝負を面白くしようとした忖度では決してありません。今日の決め手はですね、ともにね、もう美味しいんですよ。どっちが勝ちでもまあ正直いいぐらいなんですけど、もう本当に今日の僕の単純な気持ちに従ってベンネミスの方が美味しかった、それだけです。ごめんなさい、抽象的で。でもね、ベンネミスの方が美味しかったんです、本当に。モルトの味が、今日はダルミニーのなんかいいところよりもベンネミスのいいところが僕にしっくりきた。で、飲んでいくうちに、最初はね、モルティーの甘みで、こう、ああ、美味しいな、まろやかだなっていう感じから、ほんのりスパイシーとか、グリーニー感とかも出てきたベンネミス。いいハイボールでした。ダルミニー、これはね、もう間違いないです。もうどんな薄まってもボディがしっかりしてる。やっぱり美味しいハイボールなんですけど、今日は僕はもう、ごめんなさい、本当に単純に美味しかった方を取ります。ということで、今日はベンネミスの勝ちです。じゃあ、今日の勝敗を含めた勝敗表、こうなりました。おい、ストップザ・ダルミニーはベンネミスが果たしましたが、まだどうなんでしょう。トップなのかな。いっぱいボトルはあったかな。ちょっとごめんなさい。本当にね、僕はめったに勝敗表見ないんで、覚えてないんですよ。ダルミニーがいっぱいになったっていうことは、ここわかります。ベンネミスが何勝何敗かも覚えてないです。どうでしょうね。でもね、この中盤戦に来て、中盤戦っていうかね、折り返しを過ぎて、ついに負けたダルミニー。今後が楽しみになってくるんじゃないかと思ってます。はい、ということでね、皆さんもね、おひいきのボトルもあると思うんで、ぜひ応援しながら、でも僕のその日の気分で勝敗決まるんですけど、まあ別にね、優劣を決めてるわけじゃないんで、気楽に、宅の今竹の遊びとして見てください。毎週木曜日ハイボール選手権やってます。木曜日は宅の岩竹を見ましょう。ということで、宅の岩竹をウイスキーとビール、蒸留酒メインでビールもやって、僕が飲みながら酔っ払っていろいろ喋ってるチャンネルです。ウイスキー好き、お酒好きの方はぜひチャンネル登録していただいて、一緒にウイスキーライフ、お酒ライフ楽しみましょう。はい、では今日の宅飲みはこの辺で閉店です。最後までご視聴ありがとうございました。じゃあね、バイバーイ。